ミルクセーキのミルクセーキ大作戦。長崎名物のミルクセーキは飲み物じゃなくて、せーの、食べ物です。はい、この番組はレインボー FM77.1MHz FM 諫早スタジオからお送りしております。そう、そんな長崎名物のミルクセーキみたいに地元の皆さんに愛されながら全国へ情報を発信していけるようにとの思いで活動している私たちミルクセーキがこの番組をお送りしております。ミルクセーキの綾乃こと宇佐美綾乃とあゆとサキティこと矢沢サキとチェリーこと相田さくらことキラリンこと南キラとフィオこと葉月ひなのの6人がお送りしてます。せーの、始まるわ。ミルキーナンバー6番サキティこと矢沢サキです。これ聞こえてるのかな、ね、多分今吐息しか聞こえてない。やばい、ツイートめっちゃ楽しみやん。やばい、ハッシュタグ見るだい、みんなツイートして。恥ずかしいやん。サキです。なんて、私はサキです。矢沢です。怖い。やばい、最高。何？仕事できんかもしれない。やばい、ひどい。仕事で電話せんまけど。知ってる知ってる、これラジオばい。うん。何で言いよるかわからんやん。電波届くかな。届かんやん。フリートークって言っても何を話すの？ YouTube のこととか。またまた、はい、YouTube。それはこの間さんざん話したやろ。そんなかい。はいはい。なんでここに恥ずかしいの。声が出ない。先週何この、ほろほろ今週やばい。先週は東京遠征やる。今ちゃんなんだって先週は東京遠征だったからその感想を話そうよ。あなたは誰ですか？ちょっと待って君誰？ミルキーナンバー10番ひよこと葉月ひなのです。最高。東京おかしい。やばい。ちょっと待って、呼ばれてないけど天の声もういるけど。ラジオやべえ。話すために白目になりそう。待って、声が死んでるのは、はい、静香さん来てくれて本当にありがとう。天の声さん。あ、天の声です。あとひなのと、はい、ひなのです。あやのは大丈夫？大丈夫です。さくら子は大丈夫です。キラはちょっとやばいです。あやは元気です。なんで東京、あ、また田舎もんやけど、いや、都会の水が合わんのや。そうですよ。美味しい水を飲んでるから。え、2日間で1つ、2つ、3つ、4つ、ノンマ何やったっけ？ゴッツ。2日間でゴッツのステージに立たせていただきました。イエーイ。え、待って、ゴッツってさ、そのくだり先週もあったよね。はい、というわけでパルワクキの皆さん、ぜひぜひ皆さんからの企画リクエストやメッセージなどなどいっぱい送ってほしいです。
メッセージはファックス 095727-0840 メールアドレスは niji@771fm.co.jp 虹@771fm.co.jp FM イサハヤのホームページ、そしてアプリからも受け付けておりますので送ってください。はい。これは今日ラジオが何こう、ごめんなさい、これ何何なんすか、いや、いつもの頑張りなんか東京遠征でこう初めて会って、うん、ラジオ聞いてみたいな感じの人とか、こんなラジオなのかよみたいな思われた。確かに、 いつも違うよ。皆さんメッセージ送ってください行こうか、うん、はい、矢沢です。何度も言うけど矢沢です。どうだった、どうだった、あのね、でもあのさっきの声は、うん、こんなになっちゃったんですけど、うん、今回の東京遠征は、うん、本当に、うん、あのどの現場も、うん、たくさんの人が来てくださって、うん、なので、うん、すごく楽しくて、うん、物販もいろんな方とお話ができて、うん、とても幸せだったので、はい、この声を捨てたことに後悔はありません。待って、東京は恐ろしいところだと思われたらどうする？やばい、声が奪われる現場。はい、さっきは人魚姫だから声が出なくなっちゃった、うん、はい、失礼します。はい、失礼します。お疲れ様です。あやのちゃんどうでしたか？はい、東京遠征1年ぶりですよね。そうそうそう、ちょうど1年。はい、いや、なんだろう、なんかいろんな人から、久しぶりに会った人がたくさんいて、東京にいらっしゃる方で、うん、でこの1年でなんか成長したって言ってもらえたのが、どういう部分ですか？パフォーマンスとか色気色気最近言われるから嬉しい。そうですね、でもうこれからまた1年後とは言わずにもっと東京来れるように頑張ります。待っててね、また。はいはいはい、桜子ちゃんどうでしたか？はい、私は初めての東京遠征だったんですけど、はい、まあ、最初はすごい緊張とかドキドキもあったんですけど、初めましての方もすごい優しくて、あとたまたま誕生日とかぶったんですよね。だからサプライズとかもあってね、ちょっと泣いちゃったりもして正直そうさ、6日になってもさ、メンバーがさ何もおめでとうって言わんかったや。正直どうやった？ちょっと寂しかった。そう、これね、そう5日の夜中から結構仕込んでて、そうで、みんなにお誕生日おめでとうって言わないでおこう、わざと。でもなんかちょっと遠回しに言ってくるから、うん、めっちゃ必死に、あ、やばい、もう行かないとじゃないみたいな感じで話をそうスパンと聞いてた。めっちゃで朝になり、そしてちょっともうタイミング的に、で朝一も考えたいサプライズ、朝一でもう起きるぐらいの勢いで、おはようみたいな、おめでとうみたいなサプライズも考えたんやけど、ごめんなさい、ここでまさかの中学生コンビ組が大名簿をやらか、ごめんなさい、ごねです、寝坊じゃあります。いや、ごねって言うけどな、寝坊だぜ、遅れてるから寝坊だぜ、すいませんでした。あれ面白かったな。だってなんか集合時間にさ、すみませんって LINE が入るっていう申し訳ありません。そからこう起きたって LINE が入った時に起きたんですよ。来ないなって。そうで、さくらこう来ないから、結局朝で、私もちょっとやっぱこうそんなスルーもできないからダメでしょみたいな話もやっぱする。そしたらそんなサプライズそこでっつっても何みたいなさ、そこでまた時間を過ぎその後ちょっとなんか悲しそうな2人が、そうそう、すごい2人反省してシュンってシュンってして移動中も静かですごいなんかちょっとな、しかもまだ寝起きで髪ボサボサ、めっちゃボサボサ寝癖、電車の中で慌てて2人で、そうなんか一つ気になった、なんかぶっちゃけ遠征の時とか寝坊する人っているのかなって思って。え、1回あったけど、でもそれ全員の遠征じゃなくて、静香とひなのとゆうなと3人で行った時に、でも気持ちない、声が出ないのね。今回は行くんです。
そうで、お昼前にね、やっとね、桜子の誕生日のサプライズしてね、ありがとうございます。そう、面白かったね。とても面白かった。面白かった、めっちゃ楽しかった。あゆちゃんどうでしたか。はい、あゆちゃん、そう、寝坊関連でいくと、あゆちょうど1年前の東京遠征の時に朝が怪しくて怒られたんですよ、静香さんに帰りに。そう、そっから1年。しかもすごいさ、ウキウキしてお土産買ってさ、選んでるあなたのところに。そうそうそう、ちょっとさ、あんた話があるんですあんた朝起きれんのそう、そっからちょうど1年。今日めっちゃ、今日その今回の遠征の時ちゃんと起きれて、いや、この1年でそこが一番成長したなって思いましたね。いやでも本当それ以来絶対してないもんね。しないしない。でも、この間先がホテル同じだった時は、あゆはさも携帯をいじってるかの体勢でアラームを止めたまま寝てました。あれでもちゃんと起きたよ。起こしたんだよ。こんなんだから声が枯れるんだぞ。キラティンどうでしたか。キラティンは先週お披露目したばっかりでの泊まり遠征ですごく緊張したけど、東京に行ってライブができたことがすごく嬉しいです。楽しかったです。あら、おめでとう。ありがとう。私は嬉しいよ。私も嬉しいよ。気持ち悪いわ。さあ、カスカス2号、やばい。カスカス2号、ひなのちゃんはどうでしたか。声が出ることって素晴らしいですよ。みんななんか声のトーンを可愛く変えたりとか、可愛く変えたりとか、羨ましいのと、自分はなんか声命だったのにこんななったの初めてね。なんかひなの推し、みんなに嫌われちゃうじゃん。めっちゃもうやばい。なんか最高。なんかいっぱい東京は美味しいものがいっぱい。結果食べ物。はい、そんなひなのちゃんですが、ここでお知らせがありますね。ひなのちゃん、こんなカスカスなひなのちゃんですが、はい、九州アイドルクイーン、はい、あなたエントリーしましたね。はい、ほんの表紙になりたいです。ひなのは顔はブサイクじゃないと思います。かわいいよ。ただ今日の声はブサイク。今日の声は皆さんに。ちょっと涙が出てくる。はい、ね、そういうわけで、ちょっともう全然告知にならないのであれですけど、嫌いすぎて。九州アイドルクイーンにね、表紙争奪戦、ひなのが参加してます。ミルクセーキあんまりこういう投票権にはね参加しないんですけど、そうなんですよ。ひなの柄やりたいって言ってきてくれたので、ちょっと今回はみんなで頑張ろうと思ってやってますので、はい、ぜひぜひ皆さん、はい、ね、ツイッターとかぜひ見て。一緒だった出た出た。ぜひ皆さんにね、はい、協力していただいて、はい、ひなのが表紙になれるように、はい、また焼肉工場に引き続き表紙工場をね、はい、ありますそろそろやるね。はい、おだから声も戻そうな、マジな。ま、これは明日治ってるでしょう。誰マジ。はい、さてそろそろお時間となりました。この番組では皆さんからのメッセージもお待ちしておりますので、メッセージどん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 送ってください。待ってます。待ってます。カスカスで待ってます。カスカス2号待ってます。私愛がミルク請求の告知をさせていただきます。8月11日は福岡市内にてパピフライに、12日は久留米市にて夢ライブに、そして13日は長崎市のカフェアロハヒコマさんにて私たちの定期ライブミルタベがあります。3日間連続ライブや。なんでなんで3日間連続ライブや。イエーイ。先週の東京に引き続き今週も楽しもうね。はい、
フレッシュな新メンバーキラにも会いに来てください。一個前の新メンバー桜子も待ってます。桜子生誕やんな。あ、そうだ、13日おめでとう。ウィーウィーウィー。はい、いろんな意味で新体制となったミルク世紀をこれからもよろしくお願いします。待って、もう一回言って。はい、ミルク世紀をこれからもよろしく、わざとじゃない、これからもよろしくお願いします。もう、こんな時間。もう一回言って。ああ、もう、こんな時間。今週のミルク世紀大作戦楽しんでいただけましたでしょうか。楽しめねえよ。楽しんで、楽しめねえよ。今日も遅くまで聞いてくれてありがとうございます。の毎週月曜日深夜はちょっと夜更かしして、ぜひぜひ私たちミルク世紀にお付き合いいただけますように。ちょっと待って、あのすいません、リスナーの皆さん、こんなんじゃないです。あのいつもはちゃんとしてますんで。違う、もうちょっとまともな声、もうちょっとまともなんで、もうちょっと可愛くってあのブリコなんじゃないのくらいの可愛い声です。はい、それではまた来週、私たち長崎からミルク世紀でした。せーの、おやすみミルク世紀。